九州日本語センター KJLC 家族について学びましょう。私の家族。祖父母、祖父母、祖父母、祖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 父、祖父、祖父、両親、両親、両親、母、母、母、父、父、父、兄弟、兄弟、兄弟、姉、姉、姉、兄、兄、兄、妹、妹、妹、弟、弟、弟、夫婦、夫婦、夫婦、妻、妻、妻、夫、夫、夫、子供、子供、子供、娘、娘、娘、息子、息子、息子、友達の家族、おばあさん、おばあさん、おばあさん、おじいさん、おじいさん、おじいさん、ご両親、ご両親、ご両親、お母さん、お母さん、お母さん、お父さん、お父さん、お父さん、ご兄弟、ご兄弟、ご兄弟、お姉さん、お姉さん、お姉さん、お兄さん、お兄さん、お兄さん、妹さん、妹さん、妹さん、弟さん、弟さん、弟さん、ご夫婦、ご夫婦、ご夫婦、奥さん、奥さん、奥さん、ご主人、ご主人、ご主人、ご子さん、ご子さん、ご子さん、娘さん、娘さん、娘さん、息子さん、息子さん、息子さん、九州日本語センター KJLC の YouTube チャンネルを登録してください。